日本九州地方福岡県福岡市中央区西公園西公園は福岡県福岡市中央区にある公園及び一名福岡市中央区の町名の一つ新と新津港伊崎と接する幸運神社を含めた公園施設や福岡教育大学附属福岡小学校福岡教育大学附属福岡中学校立木天満宮 福岡市中央市民プール、福岡船員構成会館などがある。全体が、丘陵地で展望広場からは、博多湾が一望できる。園内は時生の松しい歌詞が茂り、また桜筒子が植栽された、風地公園である。桜は、約3000本あり、日本桜名所100選に選定される。古くから、荒津山、ないし、荒戸山と呼ばれていた。江戸時代になり、 福岡藩によって東照宮が建立されたが明治になって廃止されしばらくは荒れるに任されていた。1873年の大乗官布告に基づいて1881年に公園地荒津山公園とされた。1885年には園地を広げて桜やカエデを植栽。1900年に西公園と改めるとともに県の管理となった。 太平洋戦争前までは、平野国臣、加藤師匠、吉岡雄愛の3体のブロンズ像があったものの、福岡大空襲で破壊され、平野国臣像のみが戦後に再建された。かつては海岸であった公園北側は、新津地区として1970年に埋め立て竣工し、128基の貯油施設を有する石油中継基地として、博多港の重要な役割の一つを担う。 北側にはまた、福岡都市高速が走っている。展望広場からの眺め平野国臣像、法利多平像。ありがとうございます。